こんにちは、スプリングです。私は今北海道富良野町、ここは富良野線の鹿内駅周辺になります。いやー、やばいですねこれ。いや、本日ですね、ちょっと旭川に宿泊をしておりまして、この前失敗しました潮刈峠のリベンジに向かおうとしたんですが、雪がひどくてですね、これはまあ視界がないだろうということで、まあ今日本日最終日ですのでね、札幌戻る道中なんか撮れるかなと思ってきたんですが、ホワイトアウトに巻き込まれております。というわけでね、もう列車来ますので、ちょっとここで撮影をしてみようと思います。いや、今結構マシなんですけどね、旭川方面結構吹雪いておりまして、ホワイトアウトしてましたね。車が4台起こしてました。いや、ちょっと私も気をつけて運転しないとね、最終日にそんな事故してしまうと本当に残念ですからね。運転を気をつけてしようと思います。駅のここにね、鹿内駅という駅があるんですが、作業員の方が除雪をされていましたね。それほど今雪が大変なことになっております。3度目の大寒波襲来ですね。この北海道で3回巻き込まれております。いや、のんきに動画を撮ってますと列車来てしまいました。いやー、この巻き上げがすごいですよね。まるでラステル。いや、こんだけ分雪降ったということですからね。というわけでね、まあ無事前は写真を撮ることができました。こんな感じになりましたよ。いや、なかなかチャレンジャーな写真を撮ってみました。いや、ちょっとね、露出を上げてみまして、いい感じになりましたね。さあ、というわけで、こちら根室本線。場所としましては、芦別市ですね。平岸駅の踏切ですが、大変な雪ですね、これ。これはちょっとえげつなすぎますわ。早いこと札幌の方に抜けないとダメですね。ちょっとここで一本だけ撮ってね、向かおうと思います。いや、かなり吹雪いておりますのでね、こんな感じで左の方に列車がやってくるのを撮ろうかなと思うんですが、列車が来ませんでした。そしてね、除雪をされてる作業員さんも帰っていかれましたね。後ろ姿が非常に頼もしいですが。結局赤平駅まで来ました。というのもね、先ほどの撮る予定の列車、この赤平駅でよく使用しているようです。やばいですね、これ。いやー、ゆっくりでいいのでね、ちょっと札幌に今向かっているところなんですが、埋まっちゃってますね。いや、あまりにもひどいこの雪のためね、この赤平駅でね、いわゆる列車がよく使用してしまっているようです。ですので、ちょっと様子を、私も時間があんまりありませんが見に行きたいなと思います。まあ多分列車が2本止まっているはずですよね。そう、こいつを撮りたかったんですけどね、こんなとこにいましたわ。いや、止まっている理由が分かりました。この宗谷宿の列車の向こうにもね、四水号っていう気配音じゃ止まってるんですが、これ除雪ができてないんですよね。ですので発車することができないようですわ。いや、この日は本当にね、各地もこの雪がすごすぎまして、もう本当にね、いろんなところで輸送障害が起こってるようです。こちらには四水号が止まっております。いやいや、大変な場面に出くわしてしまいました。私も運転結構大変なんですけどね、こちら快速列車です。紫色の止水と言われるね、列車になるんですが、まあこの列車が止まっている理由としてはね、まあ、こういう、まあもう見るからに雪がひどいわけでございます。そしてこの駅構内に雪が溜まってしまいまして、まあ、それを除雪をすることができていないんですね。まあ、おそらく一旦この列車たちは出発をしようと試みたのかなと思うんですが、まあ結局立ち往生してしまったようですね。まあこういうような感じで、まあ冷え冷えの気配音声をね、まあたくさん撮ることはできたんですが、まあこの後ね、除雪車がやってまいりまして、この駅構内除雪をしたために、まあおよそ2時間か3時間ぐらい遅れて出発をしたようですね。いや、大変だよ。いや、これは阿寒系の雪ですわ。どんどん積もっていきますよ。多分この列車しっかり出発しようとしたんでしょうね。しかし進めなかったようですわ。放送聞こえましたでしょうか。まあこの現在赤平駅ではもう雪がひどすぎて、まあ、発車ができない状況になっていますという放送が流れておりました。まあちょっと大変な中ですけどね、まあ、ちょっと写真も撮っておきました。いや、本当に過酷な場所を走ってるなというのをね、実感することができましたね。まあこの赤平駅結構ね、いい感じの駅にはなるんですが、まあちょっと長時間列車が止まってどんどん埋まっていくっていうような感じですよね。
いや、本当に過酷な北海道、これぞ極限の大地かなというふうに感じております。いや、結局ね、私が到着をして、なんだこのスローモーション、絶対これミスって動画撮ってますよね面白いなこれ。いや、ちょっとアホみたいなことになりましたけども、まあちょっとね、本当に大変な感じですよね。いや、まあしかしながら、まあこの雪に似合う宗谷色非常にかっこいいんですが、まあなんか撮るのも若干忍びないなと思いながら撮ったような気がいたします。まあ基本的に人には迷惑はかけずに撮っているわけですけどね。いや、なかなか本当に何回言うのか分かりませんが大変な感じでございます。まあ写真だけでもこの雪のひどさがお分かりいただけるかなと思います。もう視界がね、ほんとなくなってきますからね。もう本当に100メートル先が見えないというような感じですから、まあホワイトアウトっていう感じですよね。まあ本当のホワイトアウトもっと見えないんですけども、まあですので、たくさんね、スナップ写真撮ることができましたので、まあ写真をね、いろいろつなぎ合わせて、掲載しております。まあこの宗谷色はね、ほんとかっこいいですよね。まあ夏にも一回写真をバルブ撮影をしましたけども、まあやっぱこの明るい時間に撮れたことが、まあ非常に良かったなと思います。まあ沿線で撮りたかったっていうのが一番なんですが、まあこういう場面でもね、まあこの列車が見えたことだけでもありがたいことだなと思います。いや、永遠と降り続いています。全然動けないようですね。本当に線路が埋まってしまっていますから、いやー本当に過酷な世界。というわけで、私もそろそろ時間が来ましたのでね、撤収することにいたしました。この後も私自身の運転も非常に過酷でしたね。まあ一番ひどかったかなと思います。まあ無事ね、生きて帰れたことだけでもありがたかったかなと思います。ご視聴ありがとうございました。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。こちらのチャンネルでは鉄道写真をテーマにした動画を投稿しております。動画がいいなと思われた際は、チャンネル登録、高評価、コメントをよろしくお願いいたします。過去の動画もぜひご覧ください。